1の5のコンデンサーと静電容量ですね。今こういうにですね、アルミーターですね、アルミーターでも銅板でも結構ですけど、アルミーターをこう向かい合わせましてね、それに、V ボルトの電圧を加えます。そうするとですね、今ですね、この表面に、電気がこう電気が溜まるわけですね。こういうふうにバッテリーのマイナス側にはマイナスの電荷、こちら側にはプラスの電荷ですね。でそれが今電荷ですね、Q クーロンですね、ということはこちら側にプラス Q クーロンで、こちら側にマイナス Q クーロンが蓄えられるんですね。はい、で距離を今これは D としてるんですけどね、まずそのこの静電容量ですね、静電容量はですね、これをですね C ファラットね、ファラット、そうこれはですね、Q イコール CV とこういう関係がありますよと、こういうことなんですね。まあ、ということはですね、 Q はあれですね、電荷は、電圧に比例しますよと、こういうことですね。はい。で、これでまあ C イコールですね、V 分の Q という、こういうふうにですね、まあ展開できるわけですね。で、この C をですね、表す、静電容量を表すのにですね、もう一つ、あり方がありましてね、C イコールですね、イプシロンの D 分の S と。で、S はですね、極板の面積ですね。それから D ですね。これちょっと小文字になりました。すみません。D はですね、極板の間隔と。極板の間隔ですね。こういうことになります。で、同じ C でもですね、こういう表し方が二手ありますんでね、どちらの公式を使うかということをまず見抜く必要があるわけですね。はい、1の5ですね。コンデンサーと静電容量について説明します。まず、直列接続ですね。コンデンサー、静電容量がですね、C1 と C2 ですね。これを直列につなぎます。で、直流のね、電圧 V ボルトを加えました。さあ、そうした時の電圧が、C1 の電圧が V1 ボルト、C2 の電圧が V2 ボルトとしますと。はい。そうしますとですね、今、このですね、C1 と C2 にですね、蓄えられる電荷量 Q っていうのがね、これ実は同じになるんですよね。これはまあ、後で説明しますけど、同じになるんです。はい。そうしますとですね、Q イコール CV というですね、公式がありました。それで今 V はですね、C 分の Q となりますんで、ここの電圧ですね、電源電圧は V1 と V2 を足したもんですよと、こういうことなんですね。で、V はどうなるか言ったらですね、合成容量をですね、C としますと、これからですね、C 分の Q になりますね。それからここですね、ここの C1 のところのですね、公式はどうなるか言ったら、V1 はですね、C1 分の Q と、こうなるわけですね。それから V2 のところの関係はどうなるか言ったら、C2 分の Q と、こうなりますんで、両辺を Q でね、割りますと、C 分の1は C1 分の1プラス C2 分の1と。こういうことになるんですね。それでいつも不思議に思っとったんですけどね、私自身も。同じ電荷が溜まるんやと。これね。それを、まあ、お話をちょっと、以前にもしたんですけどね。こういうふうにですね。あります。で、こちらの表面にですね、こう、プラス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 ですね。こちらの表面にマイナスマイナスまでこう溜まるわけですね。はい。ほんでね、今ここへね、まあ、薄い、アルミと導体をね、導体を入れるわけです。そうすると、こちら側にはですね、マイナスがこう、いくわけですね。で、こちら側にプラスがこう、チャージされる。こういうことになるわけですね。
はい、ということはどういうことか言ったらですね、これがなくても急空論やったんですね。あの中央のですね、胴体がですね、内部ですね、これ急空論やったんですね。はい、で、ここに今胴体入れますね。胴体を入れたらどうなるか言ったら、こちらがまあ例えばプラス9や、これがマイナス9としたらですね、ここにまたマイナス9が出るわけですね。で、こちら側がプラス9ですね。こうなるわけです。で、これをですね、ちょっとこう引き伸ばしてみますとね、こうなるんですね。それからこうなってですね、で、こうなる。こう胴体ですからね、これアルミ板を伸ばしてこう短絡しときはですね、ほんならどうなるか言ったら、プラス9のマイナス9ですね。なプラス9のマイナス9でしょ。同じやっぱり9が、この C1、C2 にですね、同じ9が蓄えられますよと。こういうことになるんですね。それでこういう公式がですね、展開できますよと。こういうことなんです。はい、次に、並列接続ですね。こういうふうな回路になります。並列接続ではですね、この電圧がね、V ボルト、両方に同じように V ボルトを加わると。うんですね。ところがですね、容量が違いますね。C1 ファラットと C2 ファラット。容量が違うので、いわゆる蓄えられる電気量が違うわけですね。Q1 は C1V から Q2 はですね、C2V と、こうなるわけです。今ですね、合成電荷量を Q クーロン。それから、静電容量をですね、C ファラットとしますとですね、こう溜まるですね、電荷量というのは Q1 と Q2 を足したものですね。そうすると Q をですね、置き換えますとね、CV になりますね。それから、Q1 は C1V となります。それから、Q2 は C2V になりますので、これをですね、両辺を V で割りますと、こういうことになりますよと。